はい、皆さんどうもこんにちは、クロロです。はい、今回なんですけれども、はい、ゴミしか取れないね池をね作ろうと思います。で、今回もう出来上がってるのはこちらです。で、こちら今ね、現在ゴミが中に浮いてるんですけどもね、こういう風にね他に散らばってるものすべてねこの池で取れたゴミでございます。で、これどういったことかっていうと、何やらね本作は海と陸地でゴミが釣れるんですけども、この画面に映ってるように滝が水源のこの池をね作ることによってゴミだけを釣れる池をね作ることができます。マイル島でゴミ島ってあるけど、そのマイル島のゴミ島に行かなくてもこちらのね池を作ることによってゴミやゴミの DIY をね大量にゲットできると、効率よくゲットできる装置が作れましたので、こちらねご紹介いたします。まずねこういった風に 2×3 マスの崖をね作ってください。この 2×3 マスの崖を立てて、でそこの上に登り、こういう風に上に登って、上から、はい、こちらの水源をね作ってもらいます。じゃあ水源作っていただいて、その後にこういった形で池をね横に作ってもらいます。この池の広さは、縦3マス横4マスにしてください。で、この池の判定なんですけども、川だと、ダメです。ちゃんと浮きがね流れないか確認してくださいね。こちら浮きが流れていたら、川ですので、そこではゴミ以外が釣れてしまいます。はい、ですのでコンパクトに抑えたい場合、池をねコンパクトにしたい場合は、こういった形の3マス4マスと崖を2マス3マスで作って横につけてあげてください。こうすることでかなりコンパクトにまとめて、ゴミしか釣れない池をね作ることができます。さあ、ではねゴミを釣っていきましょう。よいしょ。はい、こんな感じでね、はい、ゴミしか釣れないという装置が作れますので、はい、ぜひね皆さんもねこちら試してみてください。はい、ちなみに浮きをねこういう風に見て見比べてください。こちらね川です。川の状態、そして、はい、こちらが池の状態です。はい、池の状態になっていると流れがないということになりますので、こちら池の判定になっております。はい、複数箇所にねこういう風に作ると効率よくね回れるかと思います。何箇所かこういう装置をね作っておくといいかなと思います。で、私はね博物館の横にも作っております。暗転させたい時などね、住民の家に入るよりも早くね暗転することができますので、博物館の横に作っております。はい、こちら試しにね下の方で釣りをしてみたいと思います。こちら池状態じゃなくて川になっておりますね。さあ、どうでしょうか。ほい、よいしょ。はい、こういう風にね川魚が釣れてしまうという感じでございますね。ちなみに崖の下にね作りたいという場合は、こういった風に迂回をさせる、もしくは、はい、こういう風にそもそもね崖の向きを横にねしてしまうと川にならないという風になります。こういった風にね浮きが下に流れてませんね。はい、ということでこちらが池の判定になっております。ですので、こちらの形もしくはこちらの形で作ると小スペースでゴミを無限回収できるという装置が作れますので、あまりねスペースを使いたくないよっていう方はこちらを参考にしてみてください。はい、ちなみに巻き絵を使った場合、はい、こちらでね魚を湧くんですけれども、どうやらねこちら何回も試行してますがゴミ以外が釣れるみたいです。はい、こんな感じで、普通のね池の魚が釣れるという形です。はい、そしてこの装置を作っても、ゴミが出ないよっていう方はねこちら試してみてください。まずね手持ちが全部埋まって、なおかつ足元にね物が落ちてると何も捨てれないという状態になってしまいますので、ゴミがねそもそも釣れないという形になっておりますので、しっかりね手持ちを開けた状態で釣りをしてください。こちらの装置を作ったばかりの時は池魚が普通に釣れちゃいますので、しっかりね暗転を挟んでください。まあ、暗転っていうのが建物の中に入ったりすることですね。はい、そうすることでゴミが釣れるようになります。はい、ざっとこんな感じですね。はい、まあ、釣りをねこの2つの池でやり続けてゴミしか出ませんでした。はい、ですので、はい、こちらの装置ゴミしか釣れないということで間違いありません。はい、ではこちらのゴミを使って DIY をしていきましょう。はい、ドンと、はい、こんな感じでリメイク込みでこのような、はい、仕上がりになっております。はい、これゴミ屋敷だな。でもこれ色が入ることでちょっとゴミっぽさがなくなるね。ですので、ゴミ屋敷っぽくしたい方はちょっとね高低差をつけたりする、机の上にゴミを置いたりするとかね、そうすることでまたねゴミ屋敷っぽさが出ると思いますのでね、はい、やってみるといいかなと思います。と、はい、こちらの動画少しでもいいねと思った方はグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。では次回の動画でまた会いましょう。またな。